マリオシリーズと同様、今回も紙のようにペラペラなマリオが活躍します。スーパーシールという副題にもあるように、本作にはたくさんのシールが登場します。そこら中に貼られたシールを剥がして集めながら冒険し、敵との戦闘では集めたシールを駆使して戦います。街やフィールドではシールを剥がしたり貼り付けたりして謎を解き、道を切り開いていきます。また道中で見つけたものを使って自分でシールを作ることもできます。砂漠や雪原、ジャングルといったマリオの冒険の舞台となるフィールドは紙や段ボールなどでできており、 3DS の奥行き表現によって立体感のあるペーパークラフトの世界で冒険しているような不思議な感覚を体験していただけると思います。ペーパーマリオスーパーシールは今年の年末発売予定です。